地球の皆さんこんにちは、ノーバと申します。今日はウルトラマンレオの終盤に登場した円盤生物たちについてのあれこれ動画です。メタな理由で生まれたある意味奇跡の存在で、独特な魅力があって今なお愛されている円盤生物の魅力を語りまくるので、私ノーバにぜひお付き合いください。はい、と言いながらもここからは普通に月くんが喋っていく。円盤生物とはウルトラマンレオ第40話から登場したブラック司令という人物がブラックスターから召喚する円盤っぽい怪獣たちです。どこが円盤やねんっていうのも一部いますけど、まあ気にしないでください。私月くんはですね、作品解説とかするとき以外はメタな話とかはあんまりしない方なんですけど、この円盤生物を語る上ではメタな話はせざるを得ないというかさせてください。知ってる方も多いと思うんですけど、ウルトラマンレオは第40話である大事件が起こって作中の世界がめちゃくちゃになってしまうんですよね。今では絶対考えられないような路線変更というかとんでもない展開になったわけですけど、そうなった理由はこっちの世界のリーマンショックが原因なんですよね。リーマンショックによってよく制作を続けてくれたなっていうレベルの超大幅な経費削減が必要になるんですよね。出演者のギャラが払えないから数を減らさなきゃいけないとか、怪獣のスーツを作れないとか、そのレベルなんで、経費削減という言葉の枠に収まりきらない超緊急事態に陥ったわけですけど、普通そこまでの事態になってしまったらもういいことないじゃないですか。実際作中で重要な人物がたくさん死んじゃったりしたんですけど、結果それがあったおかげで生まれたのがこの円盤生物なんですよね。スーツアクターさんのギャラが払えないから中に人が入らなくていいデザインで総演で何とかしようということになったので、これまでの怪獣とは全然違うデザインになります。まあこれまでもヴィラ星人とかクール星人とかナースとか、主にウルトラセブン系の星人怪獣でたまに総演で表現していたことはあったんですけど、円盤生物はあそこまで作り込む余裕もないですから、それらとも違ったもっとシンプルな感じで、悪く言えば雑な作りになってるんですよね。だから当時の制作陣は怪獣の魅力が落ちる分、演出とかミニチュアワークで見せようということになったらしくて、もちろんその辺も大きく変わって後半のレオの見どころの一つになってはいるんですけど、円盤生物も確かに今までのウルトラシリーズの怪獣たちの感じではないんですけど、これはこれで独特で良くないみたいな空気で一定の人気とファンがちゃんとつくことになります。まあ放送当時の評判はさすがに月くんも昭和生まれとはいえリアタイ勢ではないですのでわからないですけど、もともと宇宙から来る謎の生物たちなのでどんなデザインでもおかしくないし、雑でシンプルなデザインが逆に怖さとか不気味さを引き立ててかなりいい味を出しています。多分画面の向こうでうんうんってうなずいてる方たくさんいると思います。このノーバにしても素人が100均でちょっと買い物して10分そこらでそれっぽいものができてますから、いかにシンプルで簡単なデザインか分かりますよね。同じ経費所要時間でゼットンとかバルタン星人を作れって言われても無理ですからね。でもちゃんと怖いしちゃんと魅力がある不思議な怪獣たち、それが円盤生物です。戦闘力はもともと低くはないんですけど、終盤のレオは数々の鬼畜特訓をいくつもこなして精神的にも肉体的にも本当に強くなってますから、大体の円盤生物たちは割と簡単に倒されてしまっています。はい、そんな円盤生物たちなんですけど、レオ本編に登場した数が1ダースいます。その中でも特に有名なのがシルバーブルーメとこのノーバで間違いないでしょう。ウルトラシリーズ最高レベルのトラウマ怪獣シルバーブルーメとインパクトがありすぎるシュールな見た目で有名なノーバのみたいですね。シルバーブルーメが登場した40話はあまりに有名なので今回は割愛しますけど、ノーバが出てきた49話は怪獣の知名度の割にはあまり語られることは少ないんですけど、最終章に向けてかなり重要で、なおかつ内容もいい傑作回になっています。てるてる坊主ノーバの意外といかつい鳴き声とか、ずる賢いけどしっかり強いところとかももちろん見どころなんですけど、トール少年にスポットが当たった回でもあります。
でもシルバーブルーメのトラウマがこの物語にも絡んできますから、この回だけ見てもあれなんで、まだ見たことない方ぜひ1話からウルトラマンレオ見てください。ノーバはその後メビウスの28話、大怪獣バトル10話、オーブ22話、つい最近のギャラクシーレスキューフォースのボイスドラマに登場していろんなウルトラ戦士と戦いました。特にオーブの22話はあの人物がとあるコーヒー屋の店長として登場しますので、レオファンの方でニュージネ作品に馴染みがない方にもぜひ見てほしい回でした。シルバーブルーメとノーバの次に知名度がありそうなのはレオのラスボスブラックエンドと聖人ブニョの2体ですかね。ブラックエンドはレオの最強怪獣ランキングの動画でも紹介しましたレオのラスボス扱いの怪獣で一定の人気がありますね。最終回はブラック司令が一般の子供たちにボコボコにされるところも見れます。しかし問題はこの聖人ブニョで、このブニョ実はファンの間で円盤生物に含める派と含めない派が昔から存在しています。円盤生物として一応カウントされているのに自分では宇宙人と名乗っていたり、そもそもブラック司令の命令で地球に来たわけではなくて自主的に地球に来た意識高い系だったり、他の円盤生物と違うところが多すぎて扱いに非常に困ります。皆さんはどのようなお考えかぜひコメント欄で教えてください。ちなみにブニョが出てくる50話はブニョがブラック司令に帰れ帰れと冷たくあしらわれていたり、レオがバラバラにされていたり、いろいろ話題に事欠かない回ですので、見たことない方はぜひ一度見てほしいです。いろいろと衝撃ですので、また別動画でこの回に触れることがあると思います。その他で言うと46話登場のハングラーですかね。円盤生物の中ではレオを苦しめた方で、その戦闘力の高さもそうなんですけど、ウルトラマンオーブとも戦ったことがあるという意外な事実もあったりします。アンコウみたいな見た目してますけど、車めっちゃ飛べます。そしてウルトラマンレオで登場した円盤生物なんですけど、唯一レオ以外のシリーズで円盤生物が登場したのがウルトラマンベビウスの31話と41話で、この時地球に来たのがロベルガーという円盤生物でした。このロベルガーかなりの強敵でメビウスを相当苦しめた強豪怪獣です。メビウスは M78 ワールドの続編として描かれているので、過去の円盤生物にも触れつつも新しい円盤生物の登場という熱い展開で当時興奮してフガフガ言ってたのを覚えています。かつてのレオの時代のブラックスターの破片からエンペラ星人が作り出した存在で、複数の個体が存在していて、メビウスの外伝にも登場していたり、シルバーブルーメとかブニョと一緒に光の国を襲撃していた個体もいます。ちなみにウルトラマングレートにも円盤生物 UF0 という怪獣が出てきますけど、M78 ワールドの円盤生物とは無関係です。地球に来た理由とか詳しいことは不明のまま終わってしまうんですけど、宇宙から来た円盤が地球人に利用されてしまうという珍しい展開が見れます。円盤らしい見た目していますけど、ちょっと美味しそうでもありますね。円盤生物についてほんの触りだけ紹介してきましたけど、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。それではさよなら。